にご登場いただきますのは、お名前の由来が三国志の諸葛孔明と伺っております。ツアー通算5勝、昨シーズンの賞金ランキング11位の実力者、織田孔明プロをご紹介いたします。チーム本番の一員になりました織田孔明です。よろしくお願いします。続きまして、昨年の賞金ランキング19位、2010年には同一大会同一ホールで2度のホールインワンを達成、ギネス認定の記録を持ち、男子ツアーでも注目株の一人、今季はツアー優勝を狙います。上井邦弘プロをご紹介いたします。今年からチーム本番に入りました上井邦弘です。よろしくお願いします。女子ツアープロの方々です。2011年にリトルディスゴルフトーナメントで初優勝、昨年はダマホルディスオープン葛城で2勝目、日本ツアーで若きエースとして活躍しております。今季目指すは賞金女王、リュウ・ディスゴプロをご紹介いたします。では最後に、2011年より日本ツアーに参戦、シード選手となった昨年、プロヒアレディスカップで待望の初優勝を飾った後、伊藤園レディスで2勝目、そして最終戦のリコーカップでメジャー初優勝、賞金ランキングも2位と大活躍のリ・ボビープロをご紹介いたします。
ありがとうございます。はい、本当に上原さんに感謝ですね。坂田小城に来ていただいたことをね、語り合ったときに、まあ、その子にそれがこう裏付けていまして、来てたと思うんですけども、本当ドライバーもガンガンもっと飛ばしちゃってください、今年は。はい。はい、お願いします。上井プロ、いかがですか。はい、本番を選んだ理由ですけども、まあ、単に僕はクラブがいいっていうので選ばせていただきました。はい。ただそれだけだとね、なんかこう受け応えがないなと思うんですけども、今日はなんか、ね、もうクローズブルでゲームプレイヤーを思わせる雰囲気で来てますけども、なんかゲームプレイヤーファンだと。はい、ファンではありません。ちょっと脱線しましたけども、はい、話をちょっと戻して、はい、岩田プロなんかよくご一緒に。そうですね、だから僕はちょうど一昨年から契約した岩田プロとよく仲良くさせてもらってるんで、その時にまあクラブの話とかをするといいというのを聞いてまして、で去年何度か打たせてもらうと、まあ案の定良かったっていう感じです。はい、これも頭ですね、岩田プロで感謝ですね。そうですね、彼は我々にあんまり喋らないんですけど、プロと喋るとき結構喋ります。いや、僕と喋るときはめちゃくちゃ喋ります。あ、そうですか。はい、本当にね、水も早くやりたいなと思うんですけど、ちょっと話がまた脱線しましたけど、リュウプロ、はい、今日はありがとうございます。ありがとうございます。リュウプロはまだ下の方に来てないですけど、はい、カミングプロも来てますよね、はい、これからですね。浜ゴルフを選んだ理由をちょっと聞かせてください。そうですね、クラブを変えるってことはすごくプロにとって大変なことで、私は結構すごいこだわりがありまして、でもその本間さんの熱意、クラブを作っていただいて、それにで決めました。はい、ありがとうございます。クラブテストの経緯は、はい、あ、はい、すみません、はい。それでは最後になりますけど、岩田プロ、はい、行きますよ。韓国のプロ、ユン・ソヨンのホンマゴルフの契約ですごくアメリカで今活躍してますけども、去年3勝という素晴らしい、成績を上げて本当におめでとうございます。それとクラブについて一言お願いします。ホンマゴルフと契約した、感想ですね。まあ、クラブの草脇君を愛護して、草脇君は全クラブから安心に参加をくらしたら、坂田部長と頼むので、坂田部長が毎日おるのでそのままクラブの安心をくれ、あの感動をまだこう毎日ではないか。そうですね、本間ゴルフはですね、かなり歴史が長いと存じております。でその分クラブのバリエーションがすごく富裕でですね、で匠の精神が十分に溶けてあるクラブを制作しているブランドだと思っています。で坂田工場を訪問いたしましたけれども、その時に全部手作りで制作しているというところを見まして、すごい感動を受けました。でまたですね、他のプロにもすごいおすすめしてもらっているので、本当に決めたところで良かったと思っています。西谷社長、各プロに本間ゴルフを選んだ理由、教えていただけましたが、いかがでしょうか。はい、各プロ。めちゃぶりですか。はい、びっくりしました。今休んでます。いや、ちょっと、本当に嬉しいんですよ。なんていうのかな、実は僕結構ですね、前から、個人的に女子ゴルフなんかで、隣と見に行くんですけども、結構実は何回もすれ違ったんだけど、覚えてるとか、当然覚えてないですよね。なので、そういった話もさっき、させていただいて、本当に大変喜んでおります。なるほど。各プロが本場ゴルフを選んでいただいた理由、それぞれお聞きしたんですが、いいプロだけではなくて、他のプロに関していかがでしょうか。もちろんです。これはですね、実は、本間がですね、ここ最近はですね、ここ最近というか、例えば3年、4年前は、そんなにたくさんプロを契約しようとかっていう感じの流れではなかったんですね。それで、藤田彩希プロ、2年前、契約したところから変わり組みにして、すごい一生懸命プロを使ってもらいたいというメッセージを発信し始めました。で昨年はまた、さらに増やして、キム・ロビンとか、岩田良志とか、というようなところでですね、
本当に、実力があるプロが来てくれて、で今回こうやってまたさらにもうすごいことがいっぱい来ちゃってるのは、そういったちょうどお話も出たところに岩田プロ、それから優香プロですね、そういったところの話を聞いてね、こういった演技ができたということになるんですね。はい、そうですね。ご所長、各プロから本間ゴルフを選んでいただいた理由などをお聞かせいただきましたが、実際にクラブを各プロがテストされた経緯などについて。そうですね、はい、ニュープロを獲得しなさいって実際に指名を受けたときにですね、試合をちょっと拝見しに何試合か行ったんですね。本間ゴルフバーンと張っていったんですけど、全然気づいてなくて当然もう気づいてないのは理由があるんですよ。プロのプレースタイルを見ると、まずティーショットですけど、ルーティンがすごく一定してるんですね。キャリーバックのクラブの分析すぐにしてるっていう流れがすごくて、もうそれがもうびっくりしてる。3試合だったら全然簡単です。でそれができるっていうのはクラブの絶対的な信頼がある。でアイアンディクションを使ったんです。それで、これを言わないとでやってるじゃないかみたいな感じですね、こっちはね。で熟習力もさらに持たなきゃいけないわけ で、それを徹底的に研究して、手を送り込んで、どうなるか、そしたらまあ OK。で、ちょっと勝手にしゃべってますけども、それだけこう、なんかクラブに知らないと、多分皆さん同じだと思うんですね。で、その辺は、ゆうさん、まだ 85% ぐらいですか。もっといいですか。いやいや、もうまだ試合に出てないので100とは言えませんけど、100に近いコンディションで今やってるので楽しみです。ありがとうございます。頑張ります。引き続いて私も頑張ります。ありがとうございます。タミープロは去年カシオワールドで僕もあれちょっともう最後のね本番の契約を全部集まってたので、もう挨拶に行ったんですけども、その時にもうタミープロ2位でカードされてたんですね、メーカーの方に。でも全然近いなかったんですけど、やったところからちょっとお話してたので、なんか挨拶ぐらいしたいなと思いながら、そのまま帰ってしまったんですけども、やっぱりプレッシャーがかかった試合の中で、すごくこの力を入れてないように見えるんですね、アビープロのスイングって。でもすごく体が粘り合って、ボールがすごく重くて、ボールっていうのが、見たときにですね、大丈夫かなと思ったんですけど、まあ、岩田プロともすごくコミュニケーションを取れてたことなので、クラブではなく、内心自信があって、で、まあ、どうなるかなと思ったんですけど、その辺とかどうだったんですかね、なんか最初の時の話なんですけど。最初行った時は本当に、まあ、シーズンが終わって、まあ、寒くなった時に言ったんですけど、その感じが夏の飛距離が変わらなかったので、いいんじゃないかなって感じですね。チームセンターで勝負してますね。はい。で、なんかすごくなんかみんなこうモチベーション高くていいなと思うんですけど、その中で本間のクラブをガンガンこうやっていただきたいなという気持ちがあります。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。頑張ります。小田プロ、すみません、お待たせしました。小田プロのアイアンショットを工場で見たときに、普通の選手のバイブレイクすごいですね。いやそれは本当に皆さん筋肉だったんですけど、めっちゃ強いと思ってますね。あの差を見たときに、本当にすごいことを経験したなということで、それまたクラブについて、すごく不安もあったんですよ。やっぱりシャープに作ると、どうしてもこう地面にどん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 入っていっちゃうんですけど、それがやっぱまあ補助を受けてくれてるなって感じだったんですけど、その辺いかがだったんですか。そうですね、もう初めて坂田工場の方に行った時に、もうまあ家に球を置かせてもらって、まあ雪の中だったんですけど、まずもうまあまずドライバーを興味を示すので、はい、まずドライバーを打った時に本当にまあ上井が言った通り夏場じゃないかなっていうぐらいの感触の弾道が飛んでいくし、まあアイアンを出してもらった時ははっきり言っても抜けがものすごくいい。でまあロングアイアンに関しても簡単に
いい弾道が、球が上がるっていうか、まあ、いい自分のいい弾道が出てるなっていう感じも出てたし、本当に、まあ、クラブを作る段階に全部見させてもらったっていうふうに、本当に感動しましたね。ありがとうございます。もうガンガン今年も詰めませんでした。最後ちょっとね、坂田工場の、初めてね、坂田工場に上着なきゃ来てくれた時 の、 一発打った時の驚いた顔が忘れられないですよ。それは何ですか？ちょっと半信半疑で来られたじゃないですか、坂田工場に。いや、まあ、半信半疑ですね。マジそうだよ。いや、本当に。だから、トイレット会場で、まあ、クリエイティブなことを、ガランガに負けて悔しいなとか、さっきおっしゃっていただきましたけど、その時は、まあ、要するに風のコンディションとかいろんなもの違うので、まあ、違うかもなっていうのは思うわけですよね。でちゃんとこうトラックマンとかで計測してみないと分かんないなみたいな感じじゃなかった。いやいや、でもそうじゃないですか。はい。まあ、まあ、悪いですけど、まあ、ウィーラーさんが負けるとは思わなかったんですけど、まあ、それはもう本当に。悪いですよね。悪いですよね。まあ、はっきり言って負けると思わなかった時点で、まあ、その時に回ってたメンバーが、その、ヒョンテと僕とウィーラーさんだったんですけど、ヒョンテも驚いてて、打ってみたいっていうのも本当正直ありましたし、まあ、坂田工場の時に、まあ、そのドライバーを実際打ってみて今までのとどうなのかっていうのと比べた時に、まあ、自分が打ってる感じは普通で打ってるのに、その飛距離データでこんなに差がついてるかっていうのは正直驚きました。確かに記憶だと一発も20ヤードだったんですよ、プラス、まあ、でゲットが言ってて、もう一回打ったらまた10ヤード20ヤードっていう、私もこう、結果が出るのにドキドキしてたんですけど、はい、同じぐらい。あ、すみません。すみません。リボミプロすみません、お待たせしました。やっぱりリボミプロっていうのは、プレッシャーのかかった18番、優勝を決めるショットで、もうヘアウェイのど真ん中に打つっていう、その、すごいタフな精神力、相手を威圧する、相手にプレッシャーをかけるその精神力には、本当に頭が下がるんですけども、そういったショットがですね、本番のクラブを抜けるかどうか、いかがでしょうか。あの、花田さん、俺の中で、제가며칠전에굉장히놓쳤었는데、제가작년에テスト했을때、ホルモンを했었거든요。그런신뢰감이생겼고、ヘッドデザインも제가굉장히예민하게생각하는데、제가미국에미국훈련을했는데저한테맞는샷들을직접보내주셔서여러가지를보내주셔서너무좋았습니다そうですね、本番のクラブでもいいショットがもうきっとこれからもたくさん出てくると思います。で去年からですねテストをしていたんですけれども、自分自身はユーティリティにあまり自信がなかった状態だったんですね。でですけれどもユーティリティを最初テストした時にもう一発でホールインワンしまして、本当になんかびっくりというかこれはいけると思ったんだそうです、はい、であとドライバーに関しましてはやっぱヘッドのデザインにすごいこだわってまして、そのデザインがですねいろんなバリエーションがあったので本当に自分が好きなデザインが選べられて本当に良かったと思います。またショットもですねアメリカにいくつか送ってもらってたんですけれども、本当にもうなんかいろんなバリエーションの中で自分にぴったり合ったそのショットを本当一発で決めてさせていただいて、それ今まで使ってるんですけれども本当にいい感じです。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。それでは最後に来年の目標に、はい、お伺いしてまいりたいと思うんですけれども、実はですね各プロに今年の大きな抱負を色紙にお書きいただきましたので皆様にご紹介したいと思います。ではまずは小田プロお願いいたします。はい、小田プロ、色紙に何と書かれたか発表していただけますでしょうか。今年の目標はツアー3勝以上、国内メジャー優勝、賞金王です。素晴らしいです。いやいきなり来たなと、いきなり来たなという感じですね。本当に実はこれはクラブテストを知ってきてくれた時に本当に明るい元気なプロなんですけど、その賞金王
ね、結構軽いじゃないかみたいな、おっしゃっていただいたのを、そんなこと言ってないですよ。僕はなんか、はい、あの耳鳴りがして聞こえたのかもしれないですけど、これ実際にもう書いていただきましたんで、ありがとうございます。はい、応援します。それでは続きまして、上井プロお願いいたします。はい、では上井プロもぜひ、あの色紙に何と書かれたか発表していただけますでしょうか。僕は小さいですけど、初優勝。いかがでしょうか。これはですね、あの本当に非常に多分盛り上がる瞬間なんだと思いますね。これをね、実際達成するために、あの初優勝だけじゃなくて2勝3勝という機会をですね、弊社メーカーとしては頑張って応援したいと思います。本当に頑張りましょう。ありがとうございます。ケニープロ、ありがとうございました。それではリュウプロお願いいたします。私の今季の目標は強い気持ちで戦うです。これですね、ユープロ本当にいつも明るく爽やかで、もうつい最近初めて会ったんですけれども、実際にこういう風な形でですね、強い気持ちで戦っていただくということで、もう全力で応援してますので、去年一勝ね、それからもうどんどん複数勝とかやっていただければ大変嬉しいと思ってます。本当はそれに心の中では燃えてるけども、あんまりやっぱこう大和なでしこなのかなと思いましたけども、ありがとうございます。応援全力で応援します。ユープロ、ありがとうございました。それでは、ユープロ、お願いいたします。今年の目標は、初期上になりたいです。ありがとうございます。もうそれしかないですよね、と思ってます。だから、まあ、我々が本当にどれだけ支援できるかってことにかかってるんじゃないかと思いますので、もう実力は本当に、もう賞金上の実力を持っていらっしゃると思いますので、頑張って応援したいと思います。よろしくお願いします。はい、いいプロ、ありがとうございました。それでは最後にですね、私から西谷社長に質問がございます。今期もご覧のように実績のある非常に豪華な顔ぶれがチーム本間の一員に加わったわけなんですけれども、これだけのプロの方々と契約した理由を教えていただけますでしょうか。はい、かしこまりました。ですね、本間っていうのが、まあ最初のティーザー広告出したのがおじさんのクラブというようなことで出してるんですけども、やっぱりちょっと本間ゴルフっていうとですね、ちょっとそういうイメージがあるのかなと。我々非常に今回の新しいクラブ出すにあたってですね、かなり綿密な消費者調査をかけました。でそういう中でですね、まあ、本間っていうのはなんかちょっとよく知ってるしね、有名だし、いいんだけども、ちょっと自分とは違うところにあるんじゃないかなっていうのが基本的には、なんとなくそんなイメージ の反応があったんですね。でやはりですね、やっぱり本間っていうと、まあ、往年の、ねなんですかね、まあ、プロがですね、本当にプロも憧れるクラブなんてね、言われてるようなブランドであったわけなんですけども、そういったその開発のですね、坂田の匠350人かな、おりますけども、その、DNA は残っていますし、今でも本当にそこが息づいています。で先ほどちょっとご説明した通り、ウェブにもですね、本間の熱意系本間始まるプロジェクトの、まあ、これまでのですね、何回か数年にわたる、経緯をですね、ちょっと恥ずかしい部分はあるんですけども、まあ、あえて大胆に書かせていただきました。でそういうところをですね、お読みいただいても分かると思うんですけども、これはですね、やはり本間の開発陣、生産現場の人間としてはですね、やっぱこういったプロにね、使ってもらえるクラブっていうのをやっぱ作りたくてしょうがなかったんですね。でそれをね、やろうじゃないかと、まあ、本当にこれは感動する社内の物語なんですけども、まずやろうということになって、そこに座ってる座がですね、本当にいいんですか、そんな作ってるみたいなことがあったんですけども、やろうじゃないかということ でそこから始まったプロジェクトですね。でこうやって物もできて、まあ、いろんなプロからの口コミもあってですね、まあ、本当にこれは人間関係とかいろんなことで、なかなか難しいことなんですけども、こうしてここに勢ぞろいしてですね、本当に日本を代表する、まあ、岩田さんも今、日本のツアーに参加していっているわけで、そういった日本を代表するですね、プロの方々に本間を選んでいただいたと
ということをですね、まあ、本当に嬉しく思いますし、それをまあ、多分こういうふうにね、生の声で使ってもらってですね、でこれから今期始まりますけれども、その今期実際にご活躍してもらうことでね、そういうことが一番みんなに、我々が熱意系本番始まるって言ってることがですね、分かっていただけるんじゃないかという思いを込めてですね、こういった形でたくさんのプロと契約をさせていただきました。でそれでもう一個だけね、皆さんにお伝えしたいのは、実はこういったプロのと一緒にですね、クラブを使ってもらって、いやちょっと違うんだよなっていうようなことをもうどんどん言ってもらいたいとか、言ってくださいって常々言ってまして、でそういう中でもっといいクラブっていうのが開発できるということなんで、我々のクラブがちゃんと非常に優秀なクラブですよ、性能がいいクラブですよってことを皆さんにお伝えすると同時に、やっぱこういったその一流のプロに使っていただいて、さらにクラブ作りを切磋琢磨していくと、この両方向の意味合いでですね、本当に意味があることですと思ってますし、で今回これだけのプロに契約をしていただいたということは大変嬉しく思ってますし、皆さんに本当に大きい声でお伝えしたいという内容だと思います。少し長くなりましたけど、わかりました、ありがとうございました。西谷社長、そしてチーム本間所属のプロの皆様、ありがとうございました。また他にも大勢のチーム本間所属のプロの方々がいらっしゃいます。チーム本間で今期のツアーを盛り上げていってくださることを期待しております。今シーズン終了後の祝勝会でまた皆様にお目にかかれるよう、お目にかかれることができるよう心から楽しみにしております。今期の小田プロ、上井プロ、ユープロ、イープロのご活躍を本当に楽しみにしております。本日はありがとうございました。あとじゃあステージこちら一度見ていただきまして、はい、皆さんお願いします。少しちょっと体開けていただきます。はい、こちら行きます。はい、はい、ありがとうございます。こちら、はい、ありがとうございました。いいですかね、はい、よろしいでしょうか。では以上をもちまして、フォトセッションを終了とさせていただきます。小田プロ、イボミプロ、ユープロ、カミプロ、ありがとうございました。すみません、皆様大変お疲れ様でした。ありがとうございました。長い間すみません。どうもありがとうございました。すいません、最終的に失礼します。ご活躍をお祈りしております。ありがとうございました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 。ちょっと振りがつまんない、ごめんなさい。アプリちゃん、ダメだ、ダメだ、ユウさんと、ありがとうございます。コウメさんどうも、ありがとうございました。応援しております。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様でした。ありがとうございます。